そういえば果物食ったら強くなれるみたいな話聞いたな。間違えた。そういえば果物食ったら強くなるよみたいな話してたな。ちょっと食べとくか。よし、これで激強マンということやな。俺は早速岩叩き割らせていただきます。あい、8000ベル？てか、ちょ、待て、ダンゴムシ待て、逃げるな、ダンゴムシ。すごっ、オレンジじゃないんじゃないこれ。今の俺のパワーならスコップを使って、おらうそ。いや、戻しときます。あ、びっくりした。怖い。スマブラに出てくる村人や。化石の鑑定。この化石ダブってなければ結構、あ、これまとめて鑑定してもらえるな。よろしく。一つじゃないんですね。どれどれ？しかもどれもまだコレクションにない貴重な化石ばかり。あなたは化石発掘の天才ですね。任してくれ。星型に印がついてるからわかるよ。こちらはひとまずお返しします。ああ、なるほど。鑑定と寄贈は別物ってことやな。何やったんやろ。フタバサウルスの尻尾、トリケラトプスの体、ケツァルコアトルスの左翼。これはケツァルトラコの左翼だよ。いやー、まさかケツァルコアトルスの左翼がこれほど良い状態で見つかるとは。やるやろ。お願いします。ケツァルコアトルスはですね、恐竜時代の空を最後まで支配した史上最大級の翼竜です。翼を広げた姿もさることながら、地面に立っている時も現代のキリンより大きかったとか、最近では足跡の化石なんかも見つかったりしておりまして、予測歩行をしていたことが分かっています。へえ。かなり地味な歩き方をしていたようで、なんだか笑っちゃいますね。はい、これトリケラトプスの体、ボディ。トリケラトプスの体がこれほど良い状態で見つかるとは。俺、良い状態で発掘の馬。トリケラトプスはですね、恐竜時代を最後まで生きた草食竜です。3本の角と大きな襟の飾りが特徴的なのですが、実はこの襟、顎の筋肉が発達したものでして、へえ、噛む力はそこら辺の肉食竜なんて足元にも及ばないものだったらしいですよ。おらー、あ、鉄鉱石や。これ岩バキバキに砕いていってるけど復活するよね。一回砕いた岩は二度と元に戻りませんやったら積むねんけど。お、蜂が飛んでるぞ。あれ、ミツバチかな。はい、はい、やったー、ミツバチを捕まえた。うわー、なんかバッタっぽいのもいるな。んー、でもあの上どうやって行くんかがわからん。お、来たようやな。まず上に逃げる。網を装備する。おりゃおりゃ、ハチを捕まえた。ブンブンブン、手掴みしないでねポケット入れた。お、ハチの巣残ってるぞ。もらっといたろ。ふい、熱い戦いやった。熱盛でも俺の勝ちのようやな。お、揃ったんじゃない。ミツバチでしょ。お話は一応聞いとくか。解説軽く、じゃあ軽くお願いします。ミツバチといえば蜂蜜ですよね。しかしこの蜂蜜というものは単なる蜂の蜜では、花の蜜ではないんですよ。集めた花の蜜を巣の中で加工したものが一般的に蜂蜜と呼ばれています。なんか蜂の唾液とかが混ぜられてんのよね、確か。せっかくおいしくいただいてる蜂蜜価格は考えずに置きましょう。はい、船っこ。船ですね。よろしければ船についてちょっと解説いたしましょうか。船と鯉の見分けがつかないという話をたまに聞くのですが、一番の違いはですね、ヒゲです。船にはヒゲがありません。立派なヒゲを蓄えた鯉に比べて船はどこか庶民的な感じがしますね。鯉ってヒゲってあるっけ。あー、でも言われてみたらあるか。あの、最後の最後にガチでヤバいやつやねんけど、これ刺されたらヤバい系の蜂やねんけど。蜂、あー、いえ、なんでもありません。それでどうされます？やはり解説ご希望でしょうか解説して。
頑張って捕まえたから。蜂は集団生活を基本とし、親が子を世話することから社会性昆虫と呼ばれております。種類によって巣の形は違いますが、中はほとんど全て六角形のハニカム構造と言われる形なんですよ。たくさんの蜂が巣を出入りする様は想像するだけでゾワゾワしますね。わかる。蜂の巣のなんか映像とか怖いよね。はい、これで20点。ん？ということは？やったー、やりました。手続きに必要な展示品が揃いました。いやー、まさかこの島に来た初日にして博物館建設の目標が実現するとは。まったく取り付く島の皆さんの情熱には驚かされましたよ。いや、俺。博物館の建設を申請することができます。こうなったら大急ぎで博物館を開く準備を始めなくては。ダンコさん、どうもありがとうございました。いやいやいや、お気になさらず。俺。あ、マジか。なるほどな。明日は工事のため不在になりますので、未鑑定の化石をお持ちでしたら今日中に鑑定にいらしてください。え、っていうことはちょっと待って、明日工事で、あ、明後日ってこと？ 2 日かかんのか。マジか。ふうた2日間おれへんのか。ちょっとつらいな。それはつらいな。さて本日のニュースは、この度取り付く島に博物館を建てる許可がおりました。ふうたさんもまさかの移住初日に建設の準備が整うとは思ってなかったそうで、皆さんの俺ふうたさんのテントがあった場所で博物館の建設工事が行われている。うまっ、声真似。あー、了解。今日はふうたおらんねんな。じゃあ今日一日はフータに寄贈以外でできる範囲のことで何かしら暇を潰さねば。できてる。当たり前のように住んでる家。結構立派な建ててもらったな、夢のマイホーム。やったー、ワンルームのぼっち。やがましいわ。なんで俺家建ててもらって速攻でタヌキチから罵倒されなあかんねん。えい、あ、違う。あ、あ、ハッピーホームアカデミー。出たよ、ハッピーホームアカデミー。広すぎるわね、とか言われるやん、どうせ。お、ジョニーから来てるぞ。はい、ジョニーです。このメッセージが一体いつそちらに届くかわからないけど、助けていただいてお礼に旅のお土産をもらってください。一日で来たわ。アマゾンか？ちょ、家入ろう。オレンジ。どう、オレンジ。失礼します。ここが俺んちか。レイアウトまんまやん。収納を開く。ほう。結構いろいろ収納できるな。助かるね。いいじゃないですか。ちょっと。この辺のじゃあ床に散らばってる奴らは全部収納できるってこと？ニンテンドースイッチはそのままにしとくね。あえて。これを収納。おー、収納。収納。便利。開ける。木製ミニテーブル。ほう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 。日本刀。やった。飾る。やった。ジョニーありがとう。すごいな。なんか小学生男子の頭の中をそのまんま形にしたみたいな。いいえと思います。おー。なるほどね。は？おい、あ、おい、諦めろ。無駄な抵抗はよせ。なるほど。じゃあ、ほい、蝶々いっぱい捕まえます。いやー、蝶々捕まえの楽しいわ。こいつら逃げへんからな。あ、しょぼい網が壊れちゃった。そんな壊れ方するかな。どっか出かける途中？暑いわ。そうかな。シェーバーを前の家に忘れてきたみたいなんだ。ま、なんとかするさ。暑いわ。お前シェーバーでどこそんねん。全身？毛の長さとか揃えてんのかな。そうか。鳥ってそうか。ふう、あれ、なんか話し合ってる。チェーズ。ん？お家を持つ人が増えるのに合わせてお店を構えるのは賛成なんだもん。だけどお客さん向けの建築用の資材を回してしまうとお家を建てられなくなって本末転倒なんだもん。その辺どうにかうまいことやってちょうだい。俺に気づいてくれ。
何年も僕の元で修行を積んでる二人ならこのぐらい朝飯前のはずだなも。なるほど、店作るのか。そうなんや。多分店を作る資材集めの手伝ってって俺に言うてくるのっていうことじゃないの、それつまり。たぬきちの元で修行を積んだ豆吉とつぶ吉は俺に依頼してくるんじゃない。だってたぬきちやったらまず間違いなく俺に頼んでくれるでしょ。壁紙や床板も自由に張り替えられるし、使わない家具を縛っておける。ちょっとした収納もついてる。いや、これ収納がマジで助かる。はい。ハッピーホームアカデミーに入会してもらうことになって抜けさせてもらっていいですか。定期的に会員さんのお家を評価してアドバイスを届け。勝手に人んち入ってきた上に悪口書いて手紙投函してくれんちゅうやろ。ふざけんなよ。気楽に考えておれるわけだ。ということで、マイホームの代金として9万8000ベルのローンを組ませていただきます。マイルで払える？あれは移住費限定の特別なキャンペーン。今回からはちゃんとお金を払ってね。クソが、結局金か。あの吉、お支払いは分割で大丈夫。ありがとう、助かる。余裕のある時に少しずつでいいからタヌポートの ATM から返済してね。はい、マイホームありがとうございました。新築祝いのプレゼント。ほう、マイル交換の超一押しアイテム、マイル旅行券をプレゼントするだもの。ん？あー、はいはいはい、一番上にあったやつや。マイル旅行券っていうのはマイルと引き換えることだけで、ことでだけ手に入るスペシャルな旅行券。自分の住む島はどんどん発展させて豊かに暮らしたいけど、無人島生活の気分も捨てたくない。そんなわがままなお客さんのニーズにお応えして作ったんだなも。ほう、この旅行券を使えばいつでも手軽にどこかの小さな無人島にひとっ飛び。ほう、好きに過ごしてくれたらいいだなも。へえ、ちょっと気になる、行ってみようかな。豆吉はちっちゃくて可愛いな。マイホームの完成おめでとうございます。君は可愛いね。はい、何でしょうか。あ、資材ですか。資材を集めてくればいいですか。お店を建てたいからそのための資材が必要で手伝ってくれってことですか。いいよ。はい、相談というのはですね、お店を建てるための準備のことなんです。ほう、お店を建てる。なるほど、どうなったの、どうしたの。トワンコさんのようにマイホームを持たれる方も出始めました。おー、なるほどなるほど、なるほどね。住人が必要なものが増えてくる。うん、いろんな商品を扱いたい。なるほど、スペースが限界。確かにそれはそうやわ、間違いない。社長とも相談した。うん、一日も早くお店を建てるんだなもということに。ああ、それは良かったですね、素晴らしい。建築資材の確保が追いついてない。はんはんはん、お店の建築に。あら、えらいことや。このままやとお店が建てられない。お願いなのですが。はいはいはい、木や岩から取れる材料を集めて提供していただけないでしょうか。予想通り通りしょうがないな。何ですか。木材、硬い木材、柔らかい木材をそれぞれ30本ずつ。鉄鉱石も30個。え、鉄鉱石って岩叩いた時にたまに出てくるやつやろ。よその島からもかき集めていただいて問題ないです。はあ。そうっすか。いや、木材はいけるよ。多分。斧で木叩きまくるだけやから。木材は頑張りゃたまれるけど。おい、トワンコ。おお、どうしたどうした、どうしたの。あんた、お店を建てるための手伝いを始めたんだって。なんで知ってんの。そりゃあんた、こんな小さい島じゃどんな情報だって筒抜けだよ。お前聞いとったやろ、そこで。はあ、取り付く島のために頑張ってくれてありがとうってことさ。お店のための資材集めるんだったらこれを持ってっておくれよ。何？そのスコップはね、マイルと交換でもらった DIY レシピ集で覚えたレシピを見ながら作ったのさ。あー、高いやつや。5000マイルぐらいするやつや。その線が高い。3000マイルぐらいやったよな。
ありがとう。え、めっちゃ嬉しい。やった、壊れにくいスコップってことやんな。うわ、めっちゃ嬉しい、ありがとう。キノコいいやつ。お、これはよいしょ。やったー、一銭ベル掘り出した。そしてここに一銭ベルを埋める。育て金のなる木。ハムスケ、実は俺この島のために頑張ることになってんけど、どう思う？なんかあげたくない？俺になんかあげたい、あげたくない？そうなんですよ。大賛成だハム。ありがとう。まさか本当にくれると思ってなくてびっくりした。あ、鉄鉱石や。嬉しい。オイラが筋トレ用に取っておいた大事なやつだけど、取り付く島を盛り上げるためなら喜んで差し出すぞ。ありがとう。ところでマイホームを持つ人も出始めたって言ってるけど、どこにいんの？見当たらんけど、俺以外にマイホーム建ててるやつ。他の島に行ったら素材が手に入るってことやよね。なるほどな。よし、行ってみるか。ドドエアライン。すいません、マイル旅行券をもらったと聞いたんですけど。取り付く飛行場へウェルカム。おっと、ちょうどいいところへ。田口社長よりマイル旅行券をお預かりしております。ほう、お出かけしたいとお申し付けください。お出かけしたい、お出かけしたい、お出かけしたい。ワンコ様へのマイル旅行券お預かり。ほう、じゃあそれでマイル旅行券でお願いします。はい、心と道具の準備はよろしいでしょうか。道具は斧作ったし、スコップあるし。出発！大丈夫やろ？ん？これどうなの？はい、セーブされた上で引き返せない状態にされて。キャプテンロドリー、ライトよろしくどうぞ。コピー。ラジャー、いつでも OK だ。ほう、めっちゃ怖い。俺飛行機あかんねん。なあ、なんとか徒歩では無理？めっちゃ怖いねんけど。ああ、羽ばたいてる！早っ！おい！天気悪いな！傘置いてきたっちゅうねん！この島で見つけた材料や生き物は自由にお持ち帰りいただいて構いません。道具を持ってくるのを忘れたり壊れてしまっても大丈夫。マイルと交換でお求めいただけます。ん？何か置いて帰ってしまった場合、二度と取りに戻ってくることはできません。なるほど。ざっとこんなところでしょうか。この島は誰かの島ってこと？グッドラック。あの、傘ないっすか？すいません、傘売ってないっすか？あ、なんか安いな。あー、なるほどね。オッケー。あ、じゃあこの島で取れた資材はもう好きに持って帰っていいよってことやな。誰かいんねんけど。これ、え、でかっ。お前、何やお前。取り付く島のトワンコちゃんって言うんだ。結構遠くから来たんだね。何やこいつ。キャラデザが違う。原画の人が数人参加してるタイプのゲームや。キャラによって全然違う。のんびり気ままに過ごしてたらさ、ずっとこうしてたいなって思っちゃった。今までの生活から抜け出して気持ちリセットって感じ。ファイト。いや、知らんよ。自分を高めてんのかもしれん。あ、なるほどね。誘えるんや。あ、そういうことか。なるほど。別の島に行って、その島にいる人をうちの島に誘えるんや。おいでよ。あたいをスカウトしてくれるんだ。おいでよ。知らない島に一人ぼっちなのが不安で引っ越する勇気が湧かなかったんだけど、あんたがいるなら解決じゃん。おお、いでおいで。あんたの締めには絶対楽しい生活になる。おお、楽しいよ。めちゃめちゃちっちゃいハムスターいるよ。練乳くんでかいね。よくいった。あそこ以上の手続きしなくちゃ。
そのタヌキさんって人に問い合わせればいいんだね。引っ越し超楽しみ。取り尽くしまであたりを待ってて、ファイト。うわ、嬉しい。住人が増えるぞ。練乳ちゃん。一応確認するけど女の子やんな。でかい。でかくてちょっと怖い。あ、しかもこのシモもオレンジやん。どうしようかな。ちょっと雨降ってるから虫飛んでないねんけど。カタツムリはこの前取りました。なんで大体天気悪いね。あ、てかもう魚すげえな。釣りましょう釣りましょう釣りましょう。さあ来い。おーっといきなり、はい、来いか。これててーん。これあの持てる量に限界があるから、さあまりすでに持っている魚の場合は一旦逃がしましょう。ほい、来いやん。来いじゃん。はあ、釣りそう。クソ、お世話になりました。なんたる失態や。釣り竿の予備持ってくの忘れた。なるほどな、そういうことか。だからドングの準備はいいのかって聞かれたのか。よし、とりあえず釣りしましょう。あ、え、ココナッツやった。なんかうちの島じゃ釣れへんような魚釣りたいよね。お、これは右向いてるからカレイか。華麗な竿さばき、やった。ヒラメも欲しい。お、あれはでかい魚影なのでは。さあ来い。お、これは大物じゃないか。鈴木でした。せっかくやからこいつ持って帰ろう。持って帰ってうちの島に植えよう。よいしょ。でかいのいるな。でも川ででかいやつって大体濃いやねやな。ん、ん？タイヤを釣り上げた。誰の車のかな。え、結構明確に意思を持って食いついてきたけど。このタイヤ何かに使えるかも。 DIY のレシピをひらめいた。嘘。何？何ができる？これで何か作る。タイヤの遊具。いらん。でかい魚影おるな。信用してへんぞ俺は。鈴木やろお前、どうせ知ってんねん。鈴木やろお前。はあ、ああ釣り竿がまた壊れてしまった。結局鈴木とアジしか釣れへんかったわ。まあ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 、でもカレイ釣りましたしね。よしとしましょうかね。最後にこの名もなき島の自然環境を徹底的に破壊して帰ろう。なんかでっかい魚のね魚影は結構見えんねんけど、まあ結局のところ釣ったらスズキかコイやねんよな。うん、この島には珍しい魚おれへんのちゃうかな。もしおるやとしたら俺徹底的に不運なんじゃないかな。びっくりするぐらい釣れてないよ。大丈夫です、漁船ないです。では参りましょう。まあ、置いてきたといえば練乳を置いてきたけど、大丈夫かな彼、彼女。めちゃめちゃがっつり泳いで帰ってきそうやし大丈夫やろ、知らんけど。いやでも住民が増えるのは嬉しいね。はあ、びしょびしょや、えらい目にあった。